出原幸則、土佐健太、ソフトピンク。僕の名前は土佐健太。高知生まれの高知育ち。桂浜道場所属の刀剣だ。4歳オス。人間の子供を噛むのが大好き。一応西の横綱やってて150試合しているけど、まだ1回も勝ったことがないんだ。刀剣は鳴き声を上げたら負けなんだけど、僕はすぐに泣いちゃう。メス入りだって負ける。この間は子犬に噛まれて泣いた。調教師の吉田くんには悪いけど、やっぱり痛いのは嫌だ。